まあいいや。こっちの方が面白い。俺の番だな。やってんのか。ほら、ほら、取っておきな。ほら、来いよ。ほら、来い。ビビってんのか。 強くなる。 また 強くなっちまったか。 俺らに金よこせな。大した妄想力の妄想？まあお前は思い自分が勇者だと強く思い込み。でもそれくらい思い込みが激しいやつじゃねえと
勇者の要は自称だろ、自称。よし、やっぱり俺は。おじさん、昨日僕誕生日だったんだ。そうなのかい。じゃあ何かプレ…ああ、それは別にいいよ。ごめんね、僕もおねだりするみたいになっちゃった。いやいや、その年の誕生日は一度きりなんじゃ。わしもお祝いさせてくれ。でも、おじさんホームレスだよね。塾の時間も行かなきゃ。またね、おじさん。ああ、つけてな。探しに行くのは難しそうだし、あのじいさん。おい、来た。やってみろ。見てろよ。どうかお恵みを。よし、行くぞ。やるか。行くぞ。俺の番。してみろ。
を。いや、そうじゃ。あの、いいぜ。ありがとうな。ああ、いけるじゃねえ。こりゃうめえ。
よ。おい、さあ、手を切ってみろ。お願いします。やってみろ。行くぞ。俺の番か。始末にあげてやる。およ、俺の番だな。とっておきだ。やめんな。どうかお恵みを。よし、いざ。やってみよう。おい、来た。ありがとうございました。おう、
なあ。男成長来いよ。やってやる。おい、やったね。
ら今のうちだぞ。え？やんのか？じゃあこれ行くぞ。目が回る。おい、おいさ。やめんな。とっておき。見てろよ。ダメだ。 おら、 じゃねえぞ。
ありがとうございます。待てよ。
ああ。ん？うん。ありがとう。ありがとうな。ああ、出てみるか。やったぜ。この鍵で金庫を開けられるんだな。これからも鍵を持ってるときは積極的に金庫を開けてみるかな。
待て！
ダメだ。許さないよ。手加減しねえぜ。俺の番だな。かかってこい。ほら。おめえ。見てろよ。どうかお恵みを。俺の番か。くらえ。逃げるな今のうちだぞ。何なんだ。私は翔太を守りたいだけなのに。ちょっとは落ち着いたかよ。あのプレゼントは翔太が誕生日だったと知っておっさんがあげたんだ。ただの善意だよ。誕生日？あんた自分の子供の誕生日も忘れちまってたのかよ。それでよくおっさんを責められるの。違うんだよ。お父さん、お母さんがいなくなってからすごいお仕事がだから忘れちゃうのも仕方なく。いや、どんなお母さんを病気で失って以来、まあ、お前のためだと思って。わしとあんたは似ているかもしれんな。え？実はわしもこうなる前は家庭を持っていてな、翔太君みたいな可愛い息子もいたんじゃ。わしは貧乏な家で育って苦労をしてな。だから自分の子供にはそんな思いをさせまいと朝から晩まで働いたんじゃ。家庭も顧みずにな。そして家族に愛想を尽かされ、結果このざまじゃ。本当に大切なものを見合い、人生には失敗がつきものじゃ。だが取り返せる失敗と取り返せない失敗がある。あんたはわしとは違う。まだチャンスがあるんじゃないのか。チャンス。お父さん、その本棚いいの？何がおかしい？本を買うんだから本棚は必要だろ。よく見たら悪くない本棚だ。お父さん、これは迷惑。取っておいてくれ。さっきはかけてみるとするよ。あんたのいい本を。もちろんだ。おじさんたち、どうもありがとう。ああ、お父さんと。うん、それじゃ。よかったな。前にホームレスのプレゼントなんか誰も喜ばねえとか言ってたけどよ、おっさんが渡したものは汚くも臭くもねえ、愛のこもった最大。
いただきます。いただきます。ごちそうさま。ありがとうございました。